はい、どうも、チュープロです。今日は通常営業で行きたいと思います。一体ね、この間、東京ドームで引退されました、ライガー選手。まあちょっとお疲れ様でしたってことね、前の動画でも言ったんですけども、ちょっと今日はライガー選手のですね、功績をちょっといくつか、お話していきたいというふうに思っております。で、ライガー選手といえば、なんといってもですね、オリジナリティ溢れる、技を開発した、数々の技をね、開発した元祖というところでも知られております。皆さんもご存知の、ライガーボム。それから、シューティングスタープレス、これらね、すべて非常に代名詞ともなっております。まあシューティングスターなんかめったに出さなかったですけどもね、ライガーボムもですね、普通のパワーボムをジャンピングの形で足を開脚して開いてボムをするという形はライガー選手がオリジナルだと思いますんで、そういった意味でもいろんな技を出していますが、まあ比較的知られていないところでの技の開発、この実はこれがライガー選手なんだよというところでですね、今日はお話をしたいと思います。引退記念、ライガーが開発した技ということですね、お話をしていきたいと思います。まず一つ目ですが、はい、フィッシャーマンズバスターですね。最近見なくなりましたよね、フィッシャーマンズバスター。フィッシャーマンスープレックスの形から、ホールドをせずにそのまま叩きつけて、攻撃するという、まあ、痛め技ですよね。実はこれですね、中心サンダーライガー選手が、スーパー J カップだったね、確かね、スーパー J カップ第1回目ですのスーパー J カップだったと思います。その時に合わせて開発をした技ということで、結構この技を使ってですね、かなり、上の方まで登っていたという経緯があって、その後フィッシャーマンバスター爆発的に流行りまして、まあ一時期は本当に、まあ、中軽量級の選手を中心に誰も彼も使っているというような、風潮がありました。でそのあたりで誰の技なんだろうみたいなところがあったような気がしますけども、まあ、オリジナルは、ライガー選手ですね。でもうライガー選手も、垂直落下式ブレーンバスター使い始めてから、このフィッシャーマンバスターもあんまり出さなくなってしまい、オリジナルが使わなくなり、またちょっとブーム自体も下火になってですね、今あんまりもう、使う人いなくなっちゃった技ですけども、これもライガー選手のオリジナルホールドということになります。それから2番目ですね、雪崩式のフランケンシュタイナーです。もうこれはもう本当にプロレス史に残る名発明ですよね。まあ、日本マットもそうですし、今では WWE とか海外のマットでもですね、この雪崩式のフランケンというのを使う選手、まあ、もちろん派生も含めて、たくさんいますよね。まあ、トップロープからさらに立ち上がってするフランケンシュタイナーだったりとか、あとは飛び移り式のね、フランケンシュタイナーというか、いわゆるその雪崩式というものをですね、進めていったのは非常に多かったと。この辺の経緯を考えるとですね、まあ、ちょっとまた後日お話ししますけども、ライガー選手が、まあ、雪崩式の攻撃って、ね、例えば雪崩式の DDT だったりとか、そういった技をですね、結構使ってたんですけども、その中での一番のやっぱりその最高傑作というのが、この雪崩式のフランケンだったんじゃないかと思います。雪崩式の DDT なんかね、もうほとんど使わなくなりましたけども、雪崩式のフランケンはすごい使ってますよね。今でも誰でも使っている技ということで、もうこれは本当にプロレス史に残る、素晴らしい発明だったというふうに思われます。そしてですね、3番目ですが、スターダストプレスですね。スターダストプレス、もう内藤選手の、まあ、以前の代名詞、この間ね、東京ドームで1回久々に使いましたけども、以前の代名詞ということで、なんか内藤選手の技というイメージがありますが、これはオリジナルはライガー選手ですね。でこれもちょっと面白い経緯があって、ライガー選手の前の姿ですね、そのライガー選手になる前のあの選手の姿の時ですね、に、もうすでにスターダストプレスが完成したということで記者の人に見せたらしいんです。ところがちょっとそれはその一人の記者しか見ていないので、ちょっとはっきりは分からないということなんですけども、後のお話でいくと、その時のライガー選手が出したスターダストプレスは、実はハヤブサ選手のフェニックススプラッシュですね、あの形だったらしいんですよ。はい、要は、まあ、スノーボードでいうところのミスティフリップってやつですね。そんなこと言っても分かんねえが、まあ、そういう要するに、バックチュールしながら、後ろで1回転、バック宙のように行きながら体をひねって最終的に前宙で1回転して落ちるというパターンですよね。で、あの形だったらしいんですが、もうライガー選手が公開をする前に、早草選手がフェニックススプラッシュという形で出してしまったので、もうこの、スターダストプレスという名前で出せなくなったというふうにですね、でその後、時を経て、金本浩二戦で1回だけ出してるんですよね。ただその時の
スターダストプレスは今内藤選手が使っている形ですから、横に飛ぶのはそうなん、バックムーンサルトの形から横にひねるのは一緒なんだけど、最後は縦に1回転じゃなくて横に体を返してバタンと倒れるという形の今のスターダストプレスの形になり、もともとはあの形ではなかったんだけど、試合後にライガー選手もその部分に関して、もう僕のスターダストプレスはあの形でいいですという説明をした。ということはこれどういう意味かというと、結局はもともとは違ったんだけど、今はハヤブサ選手に敬意を表して、これがスターダストプレスだよというふうなことを言ったっていうことなんですよね。そんな感じで、結構実はライガー選手の、面白い技のエピソードというのがいっぱいあったりとかしまして、まあ、この3つ以外にもいろんな技を開発しているライガー選手なんですが、まあ、結論としましては、次回もライガー選手の話です。ちょっと今これ話しているうちに話したいことちょっと思いついちゃったんで、次回もライガー選手の話、まあ、その前にちょっと鍋入るかもしれないですけども、ライガーの選手の話をしたいというふうに思っております。ということで今日は重心サンダーライガー選手の、発明した技ですねの話をさせていただきました。今日の動画面白かったという方はですね、この辺りにチャンネル登録、コメント、高評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは今日はこれで終わります。チュープロでした。